りょうくん。見えるようになるんですよね。で、ロンドンといえば紳士が必ず傘を持っていると。通った。やっぱり伝統がありながら、また新しくこう改造されていって。そうですね。日本でも買えるみたいですからね。はい。浦井さんいかがでしょうか。今、おじさんの顔写真が見た。かわいそうにでもどうしよう。どうしたらいいの？その足に向かったのはロンドンの真ん中に位置する郵便局。その地下で貴重なまだね、くしゃみ。目の前に現れたのは小さな列車。これは止まった。かつてロンドンを走っていた止まった。有名くしゃみ止まった。地下鉄